新潟市中央区で開かれた MGC 三菱ガス化学アイスアリーナトロフィー。この競技会はフィギュアスケートの普及やレベルの向上を目指し新潟市などが主催しているもので、2日間で全国からおよそ130人が出場します。出場者はレベルによって12のクラスに分かれて演技を披露し、ジャンプやスピンが成功すると保護者などから大きな拍手が送られていました。3級女子のクラスでは県政の寺沢ジェリさんが優勝を収めました。ニコニコ最後まで笑顔でできて嬉しかったです。次の大会で表現を上手にするように頑張りたいです。この競技会は明日も開かれます。